アイドルマスタースターリットシーズン。気になっていて、ナナさん、もう一度お願いします。はい、ナナでよければ喜んで。では、アマナちゃん、コハクちゃん、一緒にやってみましょう。お疲れ様です、プロデューサーさん。今、振り付けの最終チェックをしてました。ステージに立つアマナたちがしっかりしないと、ルミナスみんなの良さが伝わらないもんね。はい、それと取材の確認もしていました。質問の内容は聞いていますが、初めてのことなので。そうだ、取材の事前練習をプロデューサーさんにお願いしてもいいですか？事務所からアイドルに集まったスペシャルユニットなんです。スターリットシーズンに参加するために29人のアイドルが集まったんですよ。初めて一緒に活動する人もいっぱいいますが、すっごく楽しいです。スターリットシーズンはアイドルのナンバーワンユニットを決める大会。他にどんなアイドルユニットが参加してくるのか、ナナもドキドキ。大会は4月から12月まで。その期間限定でルミナスは活動するんだよ。だけど季節ごとに選考ステージがあって、そこで勝ち残れないと大会失格になっちゃうの。目標はスターリットドームという大型ドームの12月のこけら落としに出場すること。私たちルミナスはその大舞台に立つことを目指して日々活動しているんです。目指せナンバーワンユニット。絶対スターリットドームまで行ってみせます。だから皆さん、ルミナスの応援よろしくお願いします。本当ですか？よかった。みんなでレッスンしてきたからね。これなら本番も心配なしって感じかな。プロデューサーさん、そろそろ取材の時間ですよ。みんなとステージに向かってください。はい。
Bye.
たちのステージどうでしたか？やっ、もっともっとナナたちを取材してほしかったです。そうですね、ルミナスの輝きはもっともっとすごいってことを伝えたかったです。これからいろんな曲に挑戦するんだよね。どんな曲が歌えるかめっちゃ楽しみ。私も楽しみです。アイドルの活動は久しぶりだから皆さんの足を引っ張らないよう頑張らないと。大丈夫ですよ、琥珀さん。ステージでも堂々としてて一緒に歌ってすっごく楽しかったですから。フリフリでふわふわな衣装なんてどうでしょう。ルミナスのみんなにきっと似合います。うん、いろんな衣装を着るのワクワクしちゃう。ファンのみんなにも早く見てもらいたいな。新しい曲に新しい衣装、そしてステージ、ファンのみんなに届けたいことがいっぱいだね。はい、スターリットシーズンを通して私たちのことをたくさん知ってもらいましょう。大変なこともあると思うけどめっちゃ楽しい大会になりそうだね。そうですね、私も皆さんについていけるように精一杯頑張ります。よーし、スターリットシーズン、ルミナスのみんなと力を合わせて頑張りましょう。はい、目指すはスターリットドームです。みんなで全力で駆け出しましょう。うん、みんなで力を合わせてファンのみんなにいっぱい楽しんでもらおうね。プロデューサーさん、よろしくお願いします。アイドルマスタースターリットシーズン、プロデューサーさん、準備はよろしいですか？